こんにちは、ようこです。今日は1月の17日の日曜日になります。皆様いかがお過ごしでしょうか。私は現在このドルトムント市のフェニックス湖に来ています。で、昨日からこのドルトムント市は雪が降っていて、で、今朝はもうこんだけ、ね、雪が積もっています。で、今日はちょっとこのフェニックス湖の様子を現地からお伝えしたいと思います。現在、朝の10時頃になるんですけれども、気温がマイナス2度なんですが、まあ、結構ね、暖かく感じます。で、水鳥たちもね、いつも通りアクティブにね、活動しています。で、ちょっとね、私がよくここにご飯をあげに来ているということもあって、どうもね、みんなね、ちょっとご飯を待ってるようなので、今からちょっとね、あげたいと思います。こちらはこの野鳥の水鳥用のご飯になるんですけれども、まあ、ドイツでは11月から2月までは、まあ、このように野鳥とか水鳥に、まあ、こういうね餌をね与えてもいいということになっていますのでね、まあ、私はたまにねここに訪れて、でこのご飯をあげています。みんなね結構ねよく覚えているようで、私が来るとね結構近寄ってくるんですよね。中身はね、このような感じのものが入っています。すごい食欲。オーシャンクルーズもね来ました。すごい食べっぷりです。お腹空いてるみたい。たくさんね寄ってきました。みんなねお腹空いてるみたいです。来ました来ました。結構ね雪がね降ってきました。